In 1949, British scientist Kathleen Drew Baker made an important discovery when she succeeded to describe the two-complete life cycle of the nori seaweed. She realized that the seaweed released gametes that then fertilized by attaching to oyster shells, producing new conchospores that allowed the next generation of seedlings to grow. Drew Baker had been in correspondence for many years with Japanese scientist Sokichi Segawa, and their fruitful exchange revolutionized nori aquaculture in post-war Japan and paved the way for global consumption of sushi. In 1963, a monument was erected to celebrate Drew Baker next to the Sumiyoshi Shinto Temple in Uto, Kumamoto. Since then, every year on April 14th, those involved in the Ariake Sea nori culture gather there to close the harvesting season and pay tribute to her. Yamamoto Sensei is the heir of this memory. 神様というのはいろんな方がおられるわけですけど、ここは海上安全とそれから海苔の生産と、魚と貝類といろんなのが海で養殖されているわけですね。でそれが豊作になるようにということで毎年祭りを開いておるわけですよね。祭りを海で取れるものが豊作でありますようにということで、で海苔はこの地域の重要な産業なんです。重要な産業です。でそこに土竜が海苔の豊作のためにですね、海苔が取れるために果たして研究をしていただいたというふうなことから神様みたいな扱いに なりまして、それで普通もそういうふうに神様に神道というのは神様がおられて、その神様を敬うのが祭りであるわけですよね。でそれが土竜もそれに値するような人でありますということです。こちらにおりますのが太田房夫先生、私の先生です。恩師です。でこの方が主に発案されてここに建てようということをですね言われた方です。呼びかけた人です。でこのご婦人は瀬川夫人ですが、土竜さんとの親交がありまして、そして海苔はカキ殻なんかの石灰質に潜りますよというのを、土竜が発見したことを伝えてきたのが瀬川先生なんですね。瀬川さんと土竜さんはかなり親交があったそうです。手紙のやり取りがあったそうです。でそれで手紙でですね、こんなふうで日本の海苔もカキ殻に潜るんじゃないですかということをですね言ってこられたのが土竜さんで、それを瀬川さんから太田さんに教えたのが瀬川さんであります。
でここに人工細胞ができたということが書いてありますけど、これが昭和28年なんです。この時の海苔の生産は、これは熊本県ですけど、こんなに低かったんですね。それで熊本大水害というのがありまして、水害がでその時にですね、明るい話題として人工細胞ができたと。ドリューはその前に昭和24年にドリューが発見してるわけですけど、それから4年経った後に人工細胞ができたということになります。それでこんなふうに生産が低迷しておる中に人工細胞ができて、次第に海苔の生産は上がってきたという。それからこんなふうに生産が上がってきましたけど、私はこの前に生まれてるんですけどで研究所に勤め始めたのが昭和33年なんです。でドリューの記念碑を建てたのがここですね。昭和38年。前、60年前。一番いい思い出は何ですか？そうですね、この記念碑ができたということがですね、私の若い時の一番の成果って言いますかね、喜びでありますね。60年前ですから。懐かしいですか？そうですね。まだその時私は独身でしたけど、婚約者はおったんです。で婚約者がですね、ここのいわれを書いたのが火のそばにですね埋めてあるんです。タイムカプセルにしてあるんです。海苔の漁期がですね、昔は10月1日から始まっておったんです。でそれが今は 10月の20日ぐらいから開始しないとできないんです。すると春が早く訪れますから、海苔の養殖期間が短くなってきた。それは何かというと、この温暖化が影響しておるわけです。でその温暖化をなくせば漁期が長くできて生産が安定してできますというふうなことになるわけですけど、それが今温暖化でだんだん縮まっていって、海苔の生産が減少する形になっておりますね。それから石油が上がったり資材が上がったり生産コストが上がっておりますので、海苔を養殖する方が減ってきておるという状況です。利益になりにくいというふうな面があって減少している。でその私どもの家族もそうですけど辞めましたというふうなことですね。私どもは今ここにおりますけどね、その前の養殖はこの菊池川尻というところに種場がありまして、
毎年経験的に海苔のひびに種がつくということがここに限られておりました。でここから船でチャーターしてひびを持って行って種付けをして、そしてこちらの方に持ち帰って養殖をするという方法でした。こちらの方にもこっちから来る佐賀県も福岡県も佐賀県もこっちに集中してきよったんです。集まってくるんですね。そうしますと場所が限られてますから、ここの組合は高くできるだけ場所代を取るために場所代を高くするわけですね。海苔が全体につけばよろしいんですけど、つかないところも出てくるんです。そこのところに土竜が貝殻に潜りますよ、人工細胞ができましたというふうなことになりますと、非常にもう地元でできるわけですからね、自分のところでできるわけですから。海水です。Yamamoto Sensei tells us, in 1945, people on these shores could see the Nagasaki atomic mushroom cloud in the distance. Drew Baker's years-long engagement with Japanese nori culture and the discovery she made in her modest home laboratory at the end of World War II gave them a new start. Till today, every year people gather to commemorate Kathleen Drew Baker as Umi no Oya, Mother of the Sea.